ポーショップもそう、井上です。今回は BSS 水のプロ公式内野手グラブの修理前アップしていきたいと思います。当店でご購入していただきですね、こちら親指の股のところ、よくですね、ほつれたり破れたり、多いところなんですけども、こちらの方、修理していきたいと思います。そして、レースの方もですね、安心してお使いできるような形にて、全レース交換、そしてグリスの方も交換をしていきたいと思います。もちろんですね、クリーニングの方もさせていただき、安心してお使いできるですね、グラブに直していきたいと思っております。